照明に火が灯りました。ナイトゲームが行われます。甲子園球場からお伝えしてまいります。セリーグ公式戦、阪神タイガース対中日ドラゴンズの21回戦です。解説は小宮山悟さん、赤星憲広さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。小宮山さん、連勝が続くとだんだんと先発ピッチャーがプレッシャーに感じるとも聞くんですが、いかがですか？まあそうですよね、そろそろ負けるんじゃないかなんていうことを考え出しますね。なるほどね。1回の裏、これからタイガースの攻撃が始まります。タイガースはご覧のようなオーダーとなっています。一方守りますドラゴンズはご覧のような守備陣です。ドラゴンズマウンドに上がるのは先発の松坂。さあタイガース打線はどうやって攻略していくんでしょうか。注目の立ち上がりです。バッターは真由美。現在打率は3割を上回っています。好調の今シーズン、相手を0点に抑えてこれから1回の裏に移ります。高めの変化球から入りました。打った、大きな打球になった。この当たりはどうか、真ん中を破りました。打ったバッター1塁蹴って2塁に向かいます。バッターランナーは2塁まで進みました。これで7試合連続安打、ノーアウトランナー2塁です。さあタイガース先制のチャンスを迎えています。まずは先に点を取ってピッチャーを楽にしてあげたいですね。うん、そうですよね。さあこのチャンスをどう生かしてくるでしょうか。バッターボックスには松永入っています。バッターの松永、今シーズン得点圏での打率は6割3分となっています。いやすごい勝負強さですよね。こういうバッターがこの打順にいるのはチームの強みですよね。ここも決めてくれるんじゃないでしょうか。はい、期待しましょう。打ちました。この打球はフライになっています。レフトが取りました。ワンアウトです。つなげたい場面でしたからね。まあでもね、次は勝負強いバッターに回ってますから非常に期待がかかりますよね。このチャンスに期待がかかるバース、打席に引っ張ったビシエド、一塁そのまま入ってアウト。この打席でシーズン本塁打記録更新とはなりませんでした。まずは見送ります。ワンボール、インサイド落ちました。掴んで3アウト。先制のチャンスがあったタイガースですが、そのチャンスを生かせませんでした。さあバッターは石峰。ここで安打が出ればシーズン最多安打記録に並びます。豪快なスイング打ちました。打球はセンターへ。平田抑えてワンアウト。この打席でシーズン安打記録は達成できませんでした。初球ボール、これが2球目。打ちました。伸びていく、どうだ、入れば先制。そのままスタンドに入りました。先制ホームランです。タイガース、白球高々と舞い上がり甲子園のスタンドに消えていきました。真ん中にスッと入ってきた変化球、打ち返した打球は大きな当たりとなってスタンドに届いていきました。タイガース1点を先制しました。1対0、鮮やかなホームランを見せてくれました。ご覧いただいています。うまく捉えたバッティングです。そうですよね、最高の結果を出してきましたよね。先制点はホームランから生まれました。バッターは注目のルーキー和田。前回のゲームでは4安打を記録しています。当たってましたよね。さあこの調子を維持していけるか。タイガースホームランで先制しています。赤星さん、先ほどは鮮やかな先制点でしたね。そうです。初球打ち、ワンバウンドヒットになりました。一塁蹴って二塁に向かう。バッターランナーは二塁まで進みました。ランナー出塁しました。ワンアウトランナー二塁となりました。
バッターボックスの梅野、今シーズンの得点圏打率は6割3分2厘となっています。素晴らしい数字ですよね。非常に勝負強いバッターですよね。ここも勝負強いバッティングを見せてくれるんじゃないでしょうか。あ、そうですか。外れました。4球目は何で来るか。打った、レフト下がっていく、下がっていく、レフトオーバー、セカンドランナー3塁を回った、セカンドランナーホームイン、バッターランナーは2塁まで進みました。タイガース1点追加します。レフトオーバーのタイムリーヒット、2対0になりました。タイガース2点リードとなりました。ご覧いただきましょう。タイムリーが出て点差を広げます。そうですね、この流れに乗っていきたいですよね。早くも流れを確実なものにしようとしています。さあ、打席には先発の西が入っています。まあ、ここは自分を助けるようなバッティングをしたいですね。そうですね。さあ、追加点のランナーを置いた場面です。打ちました、ボテボテ、ショートが前に来る、一塁送球します。タッチはアウト、これで2アウト。まあ積極的にいった結果ではあるんですけれどね。まあでもまだ得点圏にランナーを置いてますから、ここで引っ張った、レフトへ打球伸びる、ここは打ち上げています。アルモンテが抑えて3アウトチェンジです。しかしこの回タイガースソロホームランで先手を取りました。赤星さん、先に試合の主導権を握ることができました。そうですね、ここはビッグイニングを作るつもりで攻めたいところですよね。はい、一気に大きな波を作れるか注目です。外への変化球は決まりません。3球目打ちました、大きな打球になった、これはどうか、センターオーバー、打ったバッターは一塁蹴って二塁に向かう、先頭バッター出ました。タイガースノーアウトランナー二塁です。さあ、そして打席にはバース入ります。さあ、得点圏には追加点となるランナーを置いています。点は取れるときにどんどん取るべきです。初球打ち、ファウルになります。バッターのバース、今シーズン得点圏での打率は5割1分5厘となっています。素晴らしい数字だと思いますね。非常に打ちました、ここはフライになっています。ショートに任せます。取ってワンアウトです。この打席でシーズン、打ちました、高く上がった、センター下がっていく、下がっていく、ボールはそのままフェンスに直撃、セカンドランナーホームイン、タイガース1点追加します。フェンス直撃のタイムリーヒット、3対0タイガース3点リードとなりました。期待に応えるバッティングを見せました。点差を広げます。まあこうなってくるとチーム全体が乗ってきますよね。前半戦から優位に進めていこうとしています。ここで突き放しておきたいですよね。まあ彼は勝負強いバッターですから、チームとしてはここで打った、レフトに強い打球、レフトが追いかけますが頭を越えました。セカンドランナーホームイン、バッターランナーは二塁でストップ、タイガース1点追加します。レフトオーバーのタイムリーヒット、4対0タイガース4点リードとなりました。期待に応えるバッティングを見せました。点差を広げます。まあこうなってくるとチーム全体が乗ってきますよね。リードを広げたこの序盤戦、確実に点を重ねていきます。さあ、そしてバッターボックスには八木入っています。さあ、チャンスが続きます。まだまだどうなるか分かりませんから、もっと点を取っておきたいですよね。なるほど、そうですね。ファウルになります。打ちました、打球は切れてスタンドへ入りそうだ、切りました、ファウルボールです。打った、この打球は落ちそうだ、ヒットになった、バックホームする、これが今シーズン250本目のヒット、ランナー3塁1塁となりました。これが1球目、打った、高く上がった、さあどうだ、スタンドには届きません、ファーストランナーセカンド回って3塁に向かう、
バッターランナーは二塁でストップ。タイガース1点追加します。フェンス直撃のタイムリーヒット。5対0、タイガースなおも三塁二塁のチャンスです。バッターボックス梅野、リードはしてますがまだ序盤ですからもっと点は取っておきたいですよね。さあ序盤から大きな差をつけていますが攻撃の手は緩めません。打ちました、三塁へ送球、サードランナーホームイン。タイガース1点追加します。センター前へのタイムリーヒット。6対0になりました。タイガースなおも三塁一塁のチャンスです。インサイド落ちました、わずかに左に切れました。ファールボール、引っ張った、サードゴロ。福田一塁へ送ります。アウト、ツーアウト。タイガース1点追加します。アウトの間に得点、7対0。タイガースリードを7点に広げています。打順は1番に帰ります。バッター真由美、タイガース内野ゴロの間にランナーはホームまで。打ちました、強打、一塁へ。一塁アウトで3アウトチェンジです。しかしこの回タイガース連打連打、打者一巡の猛攻で得点を挙げています。3回終わって7対0、タイガース。これから4回の裏タイガースの攻撃です。そしてドラゴンズはピッチャーが変わります。小熊が2番手としてコールされています。さあマウンドを任されたのは小熊、今シーズン17試合目の登板です。これが初球、際どいコースに送ってストライク。2球目打ちました、この打球はフライになっています。ビシエドが抑えています。ワンアウト、打席には3番バッターバース。先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。ワンアウトランナーありません。さあ2球目は何か、引っ張った、高いバウンド、ビシエド、ツーアウトになりました。この打席でシーズン本塁打記録更新とはなりませんでした。さあ初球は何か、打ちました、いい当たりだ、大きな打球になった、センターバック、センターバックする、入った、ホームラン、ソロホームランが出ました。これがチーム2本目のホームラン、初球でした。ぎっちり捉えた当たりはフェンスを越えてスタンドへ。追加点が入りました。タイガース8対1、らしいホームランを見せてくれました。バッターボックス石峰、先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。勝負強かったですよね、ナイスバッティングでしたね、ここも思い切っていってほしいですね。はい、この打席も期待しましょう。タイガースホームランで得点を打ちました、センター下がっていく、下がっていく、入った、ホームラン、ソロホームランが出ました。このホームランでシーズン最多安打記録を更新しました。今ゆっくりと打ったバッターホームイン、9対1、さらに1点を追加します。点差はますます開いていきます。打順は6番、八木、今日はここまでホームランを含む2打数2安打マルチ安打を記録しています。今日は調子が良さそうですよね。さあここも打っていけるか。タイガースホームランで得点を挙げて打ちました、伸びていく、打球を追っているがこれはヒットになりそうだ。左中間深いところ破っていきました。バッターランナーは二塁まで進みました。これで3打数3安打の猛打賞、ツーアウトランナー二塁。まずは変化球から入りました、インコース、これは外れます。さあ3球目は何か、高め打ちました、ファールグラウンドへのフライです。キャッチャーが構えます。最後はファールグラウンドで掴んで3アウトです。しかしこの今日の打線ですと赤星さん、この後も追加点が期待できそうですね。そうですね、この流れだとまだまだ点が入りそうな気がしますね。はい、あと何点入っていくんでしょうか。打ちました、ヒットになりました。これで3打数3安打の猛打賞、ノーアウトランナー1塁です。初球打ち、このフライはどうだ、落ちるか、レフトが取りました。打順はトップに帰って真由美、先ほどの打席はショートゴロに倒れています。ワンアウトになっています。ちょっとすっぽ抜けた感じです。次が2球目、
打ちました。高いバウンド、ショート前に来る、取った、一塁へ、アウト、ツーアウト。打席には2番バッター松永。相手に流れが傾かないようにこのチャンスをしっかりものにしておきたいですよね。さあ大量打ちました。ライトに強い打球、ライト下がっていく、下がっていく、ライトオーバーのヒットになりました。セカンドランナーホームイン、バッターランナーは二塁でストップ。タイガース1点追加します。ライトオーバーのタイムリーヒット、10対1、タイガースなおもチャンスです。バッターボックスには3番バース。見送ってまずはストライクです。2球目は何で来るか、落としてきましたがこれは外れます。3球目打ちました。この当たりはどうか、このフライはヒットになりそうだ。ワンバウンドヒットになりました。セカンドランナーホームイン、バッターランナーは二塁でストップ。タイガース1点追加します。右中間へのタイムリーヒット、11対1、タイガース大量リードとなっています。バッターボックス掛布、先ほどの打席でソロホームランを放っています。よく伸びましたよね。ナイスホームランでしたね。はい、ホームランの感触が手に残ってるでしょうね。そうですね。打ちました、痛烈、このフライは切れそうだ。切れました、ファウルボール。バッターボックスの掛布、今シーズンの得点圏打率は、真ん中打ちました、ここもファウルです。ノーボールツーストライクです。高めに大きく外れています。打ちました、いい当たりだ、下がっていく、下がっていく、ぐんぐん入りました、ホームラン、ツーランホームラン、これで2打席連続のホームラン。追い込まれてからのストレート、打ち返した打球は大きな当たりとなってスタンドに届いていきました。追加点が入りました、タイガース13対1、鮮やかなホームランを見せてくれました。ピッチャーの上、バッターは5番石峰。まあ、さっきはストレートを打たれましたから、ここは変化球中心で考えた方がいいかもしれませんね。さあここはどういった攻め方をしてくるか。ノーボールツーストライクです。打った、強打、掴んで3アウトチェンジ。しかしこの回タイガース4点を追加しています。5回終わって13対1、タイガースのリード広がっています。それではここまでのハイライトをご覧いただきましょう。2回の裏、ワンアウトランナーなしから6番バッター八木、2球目しっかりと捉えました。タイガース一振りで先制。さらに続きます。得点圏にランナーを置いて8番梅野、追い込まれながら打ち返した当たりはタイムリーになりました。タイガース1点を追加します。3回の裏、ワンアウト二塁の場面、4番掛布、初球を叩いてタイムリー。タイガース1点を追加します。続く攻撃、ワンアウトで二塁にランナーを置いて迎えるは5番石峰。その初球をしっかり弾き返します。タイガース1点を追加します。6回の裏、タイガースの攻撃です。一方ドラゴンズはピッチャーが変わります。背番号24、福谷が3番手としてマウンドに上がります。点差が大きく開いた場面での登板となりました。さあマウンドに上がったのは福谷、今シーズン19試合目の登板です。初球は際どいところに来ました、ストライクです。打ちました、これは大きい、伸びていく、この打球は落ちそうだ、ヒットになった。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁到達、これで4打席連続のヒット、ノーアウトランナー二塁です。まずはボールから入りました。バッターの和田、今シーズン得点圏での打率は5割8分9厘となっています。いやすごい勝負強さですよね。真ん中打ちました、ヒットになった、これで3安打猛打賞、ノーアウトランナー三塁一塁。
これではバットが出ません。ストライクです。ノーボールツーストライク。打ちました。ボテボテ。セカンドが前に来る。阿部アウト。ワンアウトです。タイガース1点追加します。アウトの間に得点。バッターボックスには代打のアリアス。まあ今のうちにリードを広げておきたいですからね。初球ボール、痛烈、これはスタンドへ入りそうです。入りました。ファールボールです。高めのボール、三塁ファールフライ。ファールグラウンドへのフライです。取ってツーアウトです。打順は1番に帰ります。バッター真由美、先ほどの打席はショートゴロに倒れています。ツーアウトになっています。高め打ちました。わずかに左に切れました。ファールボール、引っ張った、取った、一塁送球アウト。素晴らしい守備を見せてくれました。しかしこの回タイガース1点を追加しています。いいバッティングができているというバロメーターはどのあたりでしょうか。やっぱりタイミングが合ってるってことですよね。なるほど、今日はそのタイミングが抜群に合っています。打ちました。ライト下がっていく、下がっていく、フェンスダイレクト。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁まで進みました。これで3安打猛打賞。ノーアウトランナー二塁です。打ちました。痛烈な打球、ライトが下がっていく、頭上ぐんぐん、ライト見送った。ツーランホームランが出ました。これでシーズン本塁打記録を塗り替えました。初球でした。前でしっかり捉えた打球はスタンドまで届いていきました。追加点が入りました。タイガース鮮やかなホームランを見せてくれました。バッターは4番掛布。先ほどの打席でツーランホームランを放っています。よく伸びましたよね。ナイスホームランでしたね。一発打ってリードもしてますんで余裕を持って打席に立ててるでしょうね。はい、この打席も期待しましょう。タイガースホームランで得点を挙げています。今日はバット打ちました。伸びていく、この打球はフライになっています。変化球を打っていきましたがセンター掴んでワンアウト。打席には5番バッター石峰。今日はホームランを放っています。ワンアウトになっています。初球ボール、インハイ空振り、ジャストミート。これは三塁側のスタンドに入ります。アウトコース見送っています。しっかり捉えた、これは大きい、伸びていく。5球目打っていきましたがセンター掴んで2アウト。バッターボックスには6番八木。まあ、ここはさっき打たれたツーシームの使い方には注意したいですね。なるほど、そのあたりバッテリーは警戒していかないといけませんね。膝元をつきましたが外れました。ボール先行です。打ちました。これは大きい、伸びていく。大きな当たりが外野を襲っている。センター深いところを破っていきました。バッターランナーは二塁到達。これで5打席連続のヒット。ツーアウトランナー二塁。バッターボックスは7番和田。先ほどの打席でヒットを放っています。ヒットでランナーを二塁に置いています。引っ張った、サード取った、一塁送球、一塁アウト、スリーアウトです。しかしこの回タイガースツーランホームランで得点を追加しています。ドラゴンズ8回の裏、さあマウンドを任されたのは伊藤。打ちました。伸びていく、レフト深いところ破っていきました。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁まで進みました。今日2本目のタイ、
バッターボックスには代打のオマリー。まあここでさらに点差を広げておきたいですよね。初球打ち、これはどうか。この打球は落ちそうだ。ワンバウンドヒットになりました。セカンドランナーホームイン。タイガース1点追加します。ライト前のタイムリーヒット。ここでタイガースダイソーを送ります。亀山ファーストランナーに入ります。打順はトップに帰って真由美。いきなり牽制セーフ。初球は何で来るか。初球甘いコース、バットが出ませんでした。得意のボールでストライクを取りました。一塁はセーフ。インコース決めてきた。あっという間にツーストライクです。ランナースタート。空振り三振、タッチアウト、盗塁失敗。三振を奪った後素晴らしい送球が来ました。一二塁間、阿部取って、一塁アウトでスリーアウトチェンジです。しかしこの回タイガース1点を追加しています。タイガース打ちに打ちました。大量リード、大量得点で勝ちました。いやー、小宮山さん、選手が本当に生き生きとプレーしてますよね。まあ、そうですね。これどこまで続くかちょっと楽しみになってきましたね。そうですね、非常に強さを感じました。勝ったタイガース、大量点を取って大勝ということになりました。一方のドラゴンズですが、非常にダメージが残りそうな、そんな今日のゲームになりました。ご覧のように今日のゲームはタイガースが大勝ということになりました。甲子園球場には大観衆が詰めかけています。セリーグ公式戦、阪神タイガース対中日ドラゴンズの22回戦です。解説は里崎智也さん、赤星憲広さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。里崎さん、まもなく試合が始まるわけですが、序盤に大事なことって何でしょうか。まあやっぱり先制点でしょうね。どちらが先に主導権を握れるのか非常に重要になってきますよね。どちらのチームが先に。里崎さん、初回の攻撃、特に大事な点はどのあたりでしょうか。まあそうですね、一番バッターが塁に出ると最高ですけど、最低でも相手投手に多くの球を投げさせたいですよね。はい、そのあたり粘りというのも大事になってきそうです。ドラゴンズマウンドに上がるのは先発の笠原。新庄打席に入ります。前回のゲームではなんとホームラン3本を含む6安打の大活躍でした。いや、当たりに当たってましたよね。 2,3 試合分打った感じですよね。そうですね。さあここも期待がかかります。まずは追いつくためにもこの先頭バッターを出していきたいところです。伸びていく、どうだ、入れば同点、入った、ホームラン。
同点のソロホームランです。タイガース卓球高々と舞い上がり甲子園のスタンドに消えていきました。真ん中に入ってきたストレート、しっかりと引っ張ったあたりはフェンスを越えていきました。ここ一番の集中力が光ります。今のバッティングご覧いただきましょう。いやー、ナイスバッティングですね。いきなりリードを奪われたこのゲーム、しかし早くも振り出しに戻しています。バッターは真由美。現在打率は3割を上回っています。好調の今シーズン、タイガースホームランで同点としています。赤星さん、ここはもう1点得点が欲しいところですよね。まあそうですね、この勢いそのままにつないでいきたいですよね。ええ、さあ続いていきたい。三塁線落ちてフェア、打ったバッター1塁蹴って2塁に向かいます。バッターランナーは2塁到達。これで8試合連続安打、ノーアウトランナー2塁です。さあそして打席にはバース入ります。1打席目からチャンスで回ってきましたね。勝負強いバッターですからやってくれるんじゃないでしょうか。さあ一打勝ち越しのチャンスです。序盤のうちに勝ち越しておけばこの後戦いやすくなりますよね。なるほど、そうですよね。また初球高いバウンド、ファーストが抑えた。そのまま入って一塁アウト。この打席でシーズン本塁打記録更新とはなりませんでした。里崎さん、犠牲フライを防ぐようなリードというのはあるんでしょうか。まあとにかく低め徹底で投げてフライを打たせないような配球をするでしょうね。なるほど、そういうピッチングができるかどうか。打ち上げました、ライトの前に落ちた。サードランナーがホームに帰ってきました。タイガース勝ち越し、2対1になりました。リードを奪いました。期待を裏切らないバッティングを見せてくれました。勝ち越しに成功しています。そうですね、理想的な形ですよね。序盤からリードを取ります。このまま優位に進めていけるんでしょうか。バッターは注目のルーキー石峰。昨日はホームランを含むマルチ安打を記録しています。いやー、ホームランが打てたのは大きかったですよね。さあ今日もバッティングは好調なんでしょうか。タイガースこの回勝ち越しに成功、攻撃は続きます。さて好調タイガースはここまで連勝を伸ばして首位です。一方のドラゴンズは4位です。インサイド落ちました。さあどうだ、このフライはヒットになりそうだ。ヒットになった。ファーストランナーセカンド回って三塁に向かう。ファーストランナー三塁回ってホームを狙う。ファーストランナー一気にホームイン、タイガース1点追加します。左中間へのタイムリーヒット、3対1タイガース2点リードとなりました。ここはうまく打ち返していきました。見事なタイムリーです。そうですね、振り遅れることなくうまく打てましたよね。またしても点を加えます。次第に点差が開いていきます。さあそしてバッターボックスには松永入っています。さあ追加点のチャンスです。リードしてますが取れる時に取っておきたいですよね。まだ安全圏ではないですからね。なるほど、そうですね。初球ボール、バッターボックスの松永、今シーズンの得点圏打率は、引っ張った、伸びていく、どうだ、入れば貴重な追加点、入った、ホームラン、ツーランホームランが出ました。これがチーム2本目のホームラン。真ん中に入ってきたストレート、しっかりと引っ張った打球はファンの歓声とともにスタンドに入りました。追加点が入りました。タイガース5対1、見事な一発が飛び出しました。この回手を緩めず大きく点差を開いていきます。期待通りのバッティング、追加点となるホームランが出ました。いやー、打つべき人が打った見事なホームランでしたよね。初回の攻撃はどこまで続くことになるんでしょうか。バッターは和田。昨日のゲームは猛打賞を記録しています。前の試合は調子が良かったですよね。さあこの調子を維持していけるか。タイガースホームランで得点を挙げています。打った、これもいったか、大きな打球になった、レフト入りました、ホームラン、ソロホームランが出ました。これで2者連続のホームラン。初球でした、しっかりと引っ張ったあたりはフェンスを越えていきました。追加点が入りました。タイガース6対1になりました。鮮やかなホームランを見せてくれました。この回手を緩めず大きく点差を開いていきます。
見事な打球でした。あっという間にレフトスタンドに8球消えていきました。いやー、ナイスバッティングですね。初回から打線絶好調、しっかりとつながっています。バッターは注目のルーキー木戸。前回のゲームでは2本のホームランを放っています。タイガースホームランで得点を挙げています。初球空振りです。ボールになります。次が3球目、引っ張った、サード取った、ツーアウトになりました。次はピッチャーの打順ですが、先発の高橋バッターボックスです。塁に出てやろうという気持ちで打席に立ってほしいですね。そうですね。2球目打ちました。ここは打ち上げています。取って3アウトです。しかしこの回タイガース貴重な得点でリードしました。ドラゴンズ2回の裏タイガースの攻撃です。一方ドラゴンズはピッチャーが変わります。背番号24福谷がマウンド上に上がっています。さあマウンドに上がったのは福谷、今シーズン20試合目の登板です。昨日のゲームでは2イニングを投げています。初球ボール、打った、左中間に強い打球、この当たりはどうか、左中間を深々と破りヒットになりました。バッターランナーは二塁到達、これでマルチヒット、ノーアウトランナー二塁です。まず何を投げてくるか、まずは見送ります。ワンボール内へ、これは決まった。3球目は何で来るか、打ちました、ショート取った、一塁送球アウト、ワンアウト。3番バッターバース、先ほどの打席はファーストゴロに倒れています。ワンアウトランナー三塁です。初球ボール、バッターのバース、今シーズン得点圏での打率は5割1分5厘となっています。いやすごい数字ですね。まあクリーンアップを任されるだけのことはありますよね。ここも決めてくれるんじゃないでしょうか。はい、期待しましょう。引っ張った、取った、ホームに送球、タッチはアウト、これで2アウト。打席には4番バッター掛布、先ほどの打席で勝ち越しタイムリーを放っています。いやー、対戦金のタイムリーでした。打ちました、取った、一塁送球します。一塁アウトで3アウトチェンジです。ランナー出ましたがタイガース得点はありませんでした。赤星さん、ここまでの戦いどのようにご覧になってますか？そうですね、今日はもう本当に思うような展開になってますよね。そうですね。初球打ち、レフトに大きな打球、伸びていく、どうだどうだ、レフト深いところ破っていきました。バッターランナーは二塁まで進みました。これでマルチヒット、ノーアウトランナー二塁です。初球空振りです。打ちました、大きな打球になった、ライト下がっていく、下がっていく、そのままスタンドに入りました。ツーランホームラン、これで2打席連続のホームラン。真ん中にスッと入ってきた変化球、しっかりと引っ張った打球はファンの歓声とともにスタンドに入りました。ここ一番の集中力が光ります。その差を6点と突き放しました。期待通りのバッティング、追加点となるホームランが出ました。いやー、打つべき人が打った見事なホームランでしたよね。この前半戦で試合を決めにかかっています。バッターボックス和田、先ほどの打席でソロホームランを放っています。よく伸びましたよね。ナイスホームランでしたね。はい、ホームランの感触が手に残ってるでしょうね。そうですね。タイガースホームランで得点を挙げています。さて今日のドラゴンズの先発は序盤大量失点で交代した笠原、今日はベンチの期待を裏切ってしまう結果となりました。打った、大きな打球になった、レフト下がっていく、下がっていく、
レフトオーバーのヒットになりました。これがチーム10本目のヒット。ワンアウトランナー一塁となりました。初球時ワンバウンドヒットになりました。ファーストランナーセカンド回って三塁に向かう。バッターランナーは二塁到達。チャンスを広げていきます。ワンアウト三塁二塁です。バッターボックスの新庄、今シーズンの得点圏打率は6割飛んで3厘となっています。初球打ち、大きな打球になった。レフトバックする、バックする、レフト見送った。スリーランホームランが出ました。これが今日2本目のホームラン。初球でした。しっかりと引っ張った当たりはフェンスを越えていきました。追加点が入りました。タイガース11対2になりました。見事な一発が飛び出しました。2番バッター真由美、タイガースホームランで得点を挙げています。インサイド変化球決まっています。ファウルになります。ツーストライクです。打ちました。レフト下がっていく、下がっていく、そのままスタンドに入りました。ソロホームランが出ました。これで2者連続のホームラン。三塁キャンバス回ってホームに帰ってきました。12対2になりました。さらに1点を追加します。大きく点差が広がっています。ドラゴンズピッチャーが変わります。マウンドに上がるのは3番手の伊藤。さあマウンドを任されたのは伊藤、昨日に続いての登板となります。今のは打ちに行ってほしかったですよね。ピッチャーの代わり花の初球は狙っていかないといけませんよね。そうですね。このフライはヒットになりそうだ。ヒットになりました。これで5連打。ワンアウトランナー1塁です。打順は4番掛布。先ほどの打席はセカンドゴロに倒れています。ヒットでランナーを1塁に置いています。早くも今日は先発全員にヒットが出ています。いやー赤星さん、打線は絶好調ですね。そうですね。まあこうなってくるとチーム全体がイケイケになってきますからね。はい。さあ勢いに乗っていきたいところ。外れてフォアボール。得点圏にランナーを進めています。得点に結びつきやすくなるフォアボールのランナー、チャンスメイクです。初球ボール。ここは狙っているボールが来たらフルスイングでしょうね。なるほど。さあバッターは何を待っているか。これもファウル。これが4球目。よく見ましたね。打ちました。強打2塁へ。2塁アウト。1塁転送はアウト。ダブルプレー。しかしこの回タイガース3本のホームランで追加点を挙げています。3回終了12対2。タイガースのリード広がっています。タイガース4回裏の攻撃になります。6番バッター松永、先ほどの打席でツーランホームランを放っています。思い切りのいいスイングで放り込みましたよね。一発が出て余裕もあると思いますけど、しっかり集中していってほしいですね。そうですね。タイガース攻撃が噛み合い大量リードで中盤4回の攻撃に入りました。リードはしてますが点を取られたんですぐに取り返しておきたい。これは一塁側のスタンドに入ります。打ち上げました。ストレートに詰まってファールグラウンドへの当たりでワンアウトです。バッターは7番和田、今日はホームランを放っています。まずはワンアウトを取っています。アウトコース見送っています。ここは落としてきました。ボール先行です。打ちました。切りました。ファールボールです。落ちる球を持ってきました。これはいけません。デッドボールです。
打席には1番バッター木戸。さっきはしっかり捉えたいい当たりでしたよね。はい、今日はバットファーストランナースタート、キャッチャー2塁送球する、滑り込んでアウト、盗塁失敗。これは内へ外れます。ボール先行です。打ちました。これは浅いフライ、センター前ヒットになります。これでマルチヒット、2アウトランナー1塁、バッターは高橋。先ほどは見事なツーベースでしたよね、ここも思い切っていってほしいですよね、そうですね。ヒットでランナーを1塁に置いています。真ん中打ちました、ファウルになります。変化球が高めに抜けます。真ん中打ちました、ヒットになった。ファーストランナーセカンド回って三塁に向かう、バッターランナーは二塁まで進みました。これでマルチヒット、ツーアウトランナー三塁二塁。打順は1番に帰ります。バッター新庄。相手に流れが傾かないようにこのチャンスをしっかりものにしておきたいですよね。さあ大量リードですが、ここはまたチャンスになりました。バッター高い打球レフトへ、ここはフライになっています。最後はレフトフライ掴んで3アウトです。ランナー出ましたがタイガース得点には至りませんでした。これから5回の裏タイガース、今日の打線ですと赤星さん、この後も追加点が期待できそうですね。そうですね、この流れだとまだまだ点が入りそう。豪快なスイング打ちました、センターへ打球伸びる、センターが取りました。バッターボックスは3番バース。先ほどのヒットはナイスバッティングでしたよね、バットが触れてますよね、いいスイングしてると思いますね、そうですね。ワンアウトランナーなしです。ファウルになります。打ちました、いい打球だ、大きな打球になった、ライトバックバックバックする、入った、ホームラン、ソロホームランが出ました。これでシーズン本塁打記録を更新しました。真ん中に入ってきたストレート、しっかりと引っ張った打球はファンの歓声とともにスタンドに入りました。頼りになる男がやってくれました。バッターボックスは4番掛布、前の打席ではフォアボールを選んでいます。タイガースホームランで得点を挙げています。いい当たり伸びていく、ここは打ち上げています。初球から積極的に行きましたがセンター掴んで2アウト。初球ボール、このカウントは狙い球を絞って打っていく感じでしょうね。なるほど、打った、阿部抑えて3アウトチェンジ。しかしこの回タイガースソロホームランで追加点を挙げています。ここまでのハイライトです。1回の裏、この回の先頭バッター新庄、甘い球を見逃しませんでした。タイガース一振りで同点とします。さらに続きます。得点圏には勝ち越しのランナー4番バッター掛布、右中間へのタイムリーヒット、タイガース勝ち越しに成功しました。続く攻撃、ワンアウト一塁の場面、5番石峰、センターへ運ぶタイムリー、タイガース1点を追加します。さらに続きます。得点圏にランナーを置いて6番松永、2球目を捉えました、タイガース2点を追加します。続く攻撃、ワンアウトランナーなしから7番和田、その初球でした、タイガース1点を追加します。3回の裏、ノーアウトで2塁にランナーを置いて6番バッター松永、2球目しっかりと捉えました、タイガース2点を追加します。6回の裏タイガースの攻撃、
バッターボックスは6番松永。今日は2本のホームランを放っています。打ちました。これは大きい。伸びていく。ライト深いところ破っていきました。バッターランナーは2塁まで進みました。これで3安打猛打賞。ノーアウトランナー2塁です。打ちました。取った。一塁へ送ります。アウト。ここは送球が間に合っています。打順は8番木戸。前の打席はジャストミートでしたよね。今日はタイミング合ってるようなんで、どんどん積極的。初球打ち、ワンバウンドヒットになりました。三塁を回っていく。セカンドランナーホームイン。タイガース1点追加します。バッターボックスには代打の八木。まあここでさらに点差を広げておきたいですよね。初球ボール。これが2球目。高めに決まりました。149キロ。牽制セーフ。打ちました。ヒットになった。これで10試合連続安打。ワンアウトランナー2塁1塁。打順はトップに帰って新庄。今日は2本のホームランを放っています。初球打ち、弾き返した打球はレフトへ。この打球はフライになっています。レフト掴んで2アウト。2番バッター真由美。今日はホームランを放っています。さっきは取られやしましたけど、あわやという大きな当たりでしたよね。バットは触れてると思うんで期待したいですよね。打ちました。この打球は落ちそうだ。ワンバウンドヒットになりました。三塁へ送球する。セカンドランナーホームイン。タイガース1点追加します。センター前のタイムリーヒット。15対6タイガース大量リードとなっています。バッターボックスバース。先ほどの打席でソロホームランを放っています。頼もしいバッティングでしたよね。はい、ここは気持ち的に余裕があると思いますけど、緩めずにどんどんいっと。打ちました。ライトに大きな打球。ライトバックバックバックする。ライトオーバー。サードランナーホームイン。ホームに送球する。ファーストランナーもホームイン。追加点が入りました。タイガース、ライトオーバーのタイムリーヒット。タイガース、ちょっと一方的になっています。さあバッターは掛布。ここで打点を挙げれば今シーズン150打点目になります。バッターの掛布、今シーズン得点圏での打率は6割7。打った。大きな打球になった。センター下がっていく、下がっていく。センター見送った。ツーランホームランが出ました。これで3試合連続のホームラン。真ん中に入ってきたストレート、ぎっちり捉えた当たりはフェンスを越えてスタンドへ。追加点が入りました。タイガース、頼れる4番の一振りでした。打順は5番石峰。タイガースホームランで得点を挙げています。打った。阿部取って、これで3安打猛打賞。2アウトランナー1塁。バッターボックス松永。前の打席はツーベースでしたからね。今日はバットが触れてるようなんで、ここも思い切って狙っていってほしいですね。期待しましょう。タイガースこの回は打者一巡の猛攻となっています。ファウルになります。外を狙っていきました。ワンボールツーストライクです。インコースボール。打ちました。いい当たりだ。ライトが追いかける。ぐんぐん打球が伸びている。入りました。ホームラン。ツーランホームランが出ました。なんと今日3本目のホームラン。追い込まれてからのストレート、しっかりと引っ張った当たりはフェンスを越えていきました。追加点が入りました。タイガース、鮮やかなホームランを見せてくれました。ピッチャーはちょっと苦しくなってきたでしょうか。打席には7番バッター和田。タイガースホームランで得点を挙げています。これはショート強打、抑えて3アウトチェンジ。しかしこの回タイガース2本のホームランで追加点を挙げています。7回の裏タイガースの攻撃です。
一方ドラゴンズはピッチャーが変わります。小熊が5番手としてマウンドに上がり、いいバッティングができているというバロメーターはどのあたりでしょうか。やっぱりタイミングが合ってるってことですよね。なるほど。今日は打ちました。阿部取ってワンアウト。ここで審判が一度試合を止めます。雨が強くなって少し雨が弱まってきたように見えます。さあ審判団が出てきて試合再開です。次はピッチャーの打順ですが、7回から登板の森谷がそのまま打席に入ります。点差に余裕もあるのでもう少し投げてくる。バッターボックスには代打のアリアス。まあこの回でリードを広げておきたいところではありますからね。これはセンターの頭上を越えていきました。打ったバッター1塁蹴って2塁に向かいます。バッターランナーは2塁到達。ベンチの期待に応えました。ワンアウトランナー2塁となりました。打順は1番に帰ります。バッター新庄、今日は2本のホームランを放っています。前の打席はいい当たりの外野フライでしたよね。タイミング合ってるんで今度はやってくれるんで。打ちました。ショート取った。1塁へ。アウト。2アウト。バッターボックスは2番真由美。先ほどの打席でタイムリーヒットを放っています。勝負強かったですよね。ナイスバッティングでしたね。はい、さっきのタイムリーで乗ってると思うんでここも期待できるんじゃないですかね。引っ張った。福田一塁送球。判定はアウト。スリーアウトチェンジです。ランナー出ましたがタイガース得点はありませんでした。8回の裏に入りました。タイガース打順よくこの回はクリーンナップから始まります。バースバッターボックスに入ります。先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。勝負強かったですよね。ナイスバッティングでしたね。ここも思い切っていってほしいですね。はい、この打席も期待しましょう。タイガース攻撃が噛み合い大量リードで8回の攻撃に入りました。赤星さん、点差はあるんですけれども先頭バッターとして役割をぜひ果たしてほしいところですよね。そうですね、点差があるからこそ丁寧につないでいくしかありませんからね。まずはこの先頭バッターを出していきたいところです。ここはフライになっています。2球目打っていきましたが2アウトとなっています。バッターボックスには5番石峰。さっきはしぶとい内野安打でしたよね。はい、やはり足が速いという。打ちました。伸びていく。この打球は落ちるか。どうだ。初球から積極的に行きましたが最後はレフタイガース打ちに打ちました。大量リード大量得点で勝ちました。赤星さん、打線が見事大爆発しましたね。もういいところばっかり出ましたよね。当然次へつながる試合になったんじゃないですかね。非常に打線が当たった今日のゲームでした。勝ったタイガース大量点を取って大勝ということになりました。一方のドラゴンズですが非常にダメージが残りそうなそんな今日のゲームになりました。ご覧のように今日のゲームはタイガースが快勝ということになりました。今日の解説は里崎智也さん、赤星憲広さんのお二人でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。この辺りで甲子園球場から失礼いたします。